사고로 부모님을 잃은 후 할머니가 운영하는 온천 여관 봄의 집에서 새로운 생활을 시작하게 된옥코 오코쨩. 안타다가리에이야 응. 오코가 하루마야노. 하루마야노 와카오카미이야. 와카오카미? 오코쨩, 여관의 도와주기 위해 오코가 오 오코가 아토즈기になってくれる데요, 노가? 갑자기 나타난 소년 유령 우리보의 떠밀려 여관의 작은 사장님 자리를 맡게 됩니다. 여기에 새로운 유령과 도깨비. 하이, 보크 수즈키 데 이마. 사연 많은 손님들까지 등장. 더욱 떠들썩해지는 봄의 짓과 오코가 선사하는 웃음과 감동의 힐링무비입니다 나는 어, 이곳의 하르노에의 왁하오카미입니다 감독님은 한국 관객들에게도 굉장히 친숙한 그 지브리 스튜디오에서 무려 30년 동안 작화감독으로 계시면서요 어, 모노노케힘에 하울의 움직이는 성 그리고 센과 치로의 행방불명과 같은 애니메이션의 작화감독으로 수많은 캐릭터를 탄생시키셨는데요. 어 이후에 독립을 하시면서 나만의 작품을 만들어야겠다고 생각하신 이유나 계기가 있으신가요? 특히 고 집분가 때우를 하게 てあ 감독 하고 싶다 いうことでは반가기입극장たらいいじゃないか 僕이 그 감독의 시라한의 야가 흐름이 되어 습니다 이번 작품은 작년 9월이었죠. 일본 현지에서 개봉을 한 후에 3주 차만에 박스 오피스 역주행을 시작을 해서 무려 20주 이상 극장에서 상영이 됐었는데요. 이 작품이 그렇게 큰 폭발적인 인기를 끌때 기분이 어떠셨나요? こんなに支持していただけると思ってなかったのでいろんな方々にこう喜んでもらえるのをこう間近で見てびっくりするやら嬉しいやらびっくりしてます1つにはそのまだ自我が確立しきっていないやっぱりこう自我が確立してしまうとなかなか周りの影響というものが受けにくくなる面があると思うんですね。 そういういものはちょっと排して温泉街の街の雰囲気だとかおばあちゃんの言葉とかを吸収してどういうふうにこう人間が変わっていくかっていう様子を面白い絵描けたらなと思ったんですね,ね。 감독님 작품 속의 인물 작화를 보고 있으면 그주 조연을 가리지 않고 그 개성이 굉장히 더 떨어지는데요. 저는 이번 작품에서 두 캐릭터가 굉장히 궁금했어요. 이 오코와 이 라이벌 관계를 이핑프린의 캐릭터 디자인이 굉장히 궁금했고. 또 하나는 많은 사람들이 좋아하는 목보 꼬마 도깨비죠. 종돌이. キャラクターを어떻게とおるしんかんじ、興味があります。ある意味そのピンフリはその花の四千回を象徴した存在なんですね。あなた春野屋さんにいるの？だから最初はピンフリは <laughs> あのうお子を受け入れない形で。<laughs> あなた春野屋さんの評判をこれ以上落とさないようにね。それどういうこと？ やり合うんですが徐々にその生活していく上でおっ子がその花の四線街に溶け込む形で最後はピンフリが認めて一緒にあの舞うことができるっていう流れになっています <laughs> 鈴木はこれはちょっとなんていうんですかねその時空を超えた存在って言うんですかねとかく人間ってちょっと存在になるというか僕一応魔物なんで個性の強い人と相性がいいんです ただそれをそのまま人間を超えた存在どうだっていうそのデザインにしてしまうと面白くないのでちょっと違和感のある可愛いらしい人間を超えた存在っていうもので表現してみたんですさすがおっこや幽霊も魔物もこき使うんやからな俺ずっとここに住んどる幽霊なんや俺売り場よろしくなおっこに住んでた子だよ誠君元気で優しくっていい子だったね でも好きだったよ俺もや美猫ちゃん松木とは大違いねピンフリの知り合いなんか妹をピンフリって言わないで松木さんのお姉さんミアよ私ここ気に入っちゃっただって退屈しのぎにちょうどいいんだもん

やはりこう映画を見てもらった方々にその,の五感を刺激したいといいとう思いがあります、ね、食べ物はうんとおいしそうに表現してこの映画を見た後ににんかこうお腹がすいてついレストランに入りたくなるような、まあ、そんなようなつもりであの食べ物は描いていきました。美味しい 이시 같은 거는 고객사님께 다셔도 부끄럽지 않을 덱이ですよ. 俺も食いたい横の초등학생 사장님은 아주 다채로운 앵글 연출이 돋보이는 작품인데요. 전통물을 출때 내려다보는 표현이라든지 아빠가 이불 속 옷코를 쓰다듬는 장면 등 이런 장면들을 표현하실 때 어떻게 아이디어를 떠올리시나요? 단순히 카메라에 대사아일또 なってしまうんですねなるべくこう工夫をして回したりだとかそのアングルを上から撮ったりだとか光を入れてみたりだとかそういう工夫をすることで子どもさんも見るのでなかなあ,あまりこう地味にならない絵作りっていうのは工夫したところですね。花の湯温泉は 花食うデザルを万博調べる意味がいすしんかよ超えた存在としておっこに死座を上げるためのファクターとしてそのセリフを対応させたで,しょで最初はこう言われたセリフをただ言い返すだけ今度は花のの湯湯温泉のお湯は誰も拒まないよく理解していないけれども口に出して言って。 花の湯温泉のお湯は神様から頂い,いているお湯誰も拒まない全てを受け入れて癒してくれるんだってで最後は本当に血肉になった言葉としておっこに喋らせるという流れにしてますありがとうなお嬢ちおちありがとうなはちおちありがまうがお母さんとお父さんは生きてるんだよね その思い出っていうものを効果的にどういうふうに見せたらいいかってこう悩んだきにあの自分の子供時代を思い出してあの両親の布団の中に潜ったのを思い出しながら描いたりとかいうところありましたね <laughs>。 ずっと絵を描いてきたのでね、実写を撮る自信はないですけれども、あの機会があったらまあやってみたいですね。ね、はい、ちょいボビビックスタイルですねよ。最後ろでノコピアラする時間をつけるんでよ。単制限時間に13秒に及ぶ。One, two, t h r e 韓国の皆さん、若おかみや小学生、ぜひ見てください。あの小さいお子さんはこうゲラゲラ笑いながら楽しんで、えっと大人は疲れた大人はこう温泉に入ったような気分でゆっくり。 癒しされていいいたただきと思ますク大ービスタ,ッの小坂のキタロがんみんな韓国の皆さん若か,おかみや小学生ぜひ楽しんでくださいまた次の作品で韓国に来れるようにあの頑張ります楽しみにしてます。みんな見てね